呪いとかそういうのはみんなこっちから持ってったとさ、うん、だから美術品として持ってたのね、うん、でこれはまあ自然のせいだからなんか止められないけど、戦争をしてる人たち何のためこれの何百枚もっともっと同じ人たちは経験してる、あれは信じ、あれは最低信じられないと私は思う。だから戦争ね、アメリカとかアフガニスタン、イラクとかその国たちに、あと内乱でさ、あのなんだっけ、ポルポトみたいに虐殺とかいうのあんじゃん。そう、あれと同じレベルより少ないんだよね。確かにね、それはね、あれ、あの数って俺内戦でよくあれだけ傘上げられるなと思うよね、うん、あの辺だとカンボジアなんてそんなに人口多いわけじゃないだろうからさ、うん、その中でそれより多いんだから、うん、何万人って、何百人、そう、何十万、うん、何十万だろ、ね、こんな世の中にまだ戦争ね、もう一人国があるのが信じられないね、はい、自然で死ぬなら知らないけど、知らないけど、わざとわざわざ疑いを殺しで、何のため、うん、何か神様だから誰も見てないもの一応でしょ、うん、とか油とか、ね、お金のためとか、うん、そうで、いつも、ね、弱いものでしょ、本当に気違い、その人間と人類としては、うん、1年ね、やっぱりこの1年流されちゃったっていう感じしないかなと俺自分自身は思うんだけど、そろそろ流れに逆らってやろうかなっていう気もないわけじゃないよね、だからちょうどその区切りかなとは思うよね、逆らってみたいよ本当に、うん、疲れた、でもなんか分からないのに、分からないっていうか、なんかまだ震災が最近の感じもするし、そうだね、そう、うん、そうだよな、あの日は、あの時は何だったんだろうって、まだ、うん、でも意外とさ考えたくなくなっちゃうね、うん、あ、今の生活で逆になんか特集とかも見たくなくなっちゃう、テレビとか今日全然つけなかったもんね、うん、飲まれ見てたね、馬は馬いるの？馬います。え、どこにいるの？原町に。去年は野馬いできなかったので、うん、今年は野馬い出て、うん、はい、馬に乗って、うん、ちょっと、ね、元気よく行きたいなと思ってます、はい、いいな、まあ、いいよ、目標あるだけで、はい、頑張ります、いいな、なんかさあれがあるといいね、目標があるといいよね、はい、私たちあれだね、何もないですけど、私はそうだな、うん、小高が、はい、ね、解除からね、あれして旅館のあれを修理して、中を修理して、いらっしゃいませができたらいいね、今年中に、はい、ねっ、お掃除したいねお掃除してお片付けして、いらっしゃいませって言いたいかな、うん、涙も何もほんと出なかったね、うん、でだんだんとテレビとかでね、ほら孫さんがとかって言うと自然にね、涙が出てくるようになったけど、最初は本当に何なのって信じられないよね、うん、そう、何これ、うん、だってもう人数が1人2人だって大事件なのに ね、何百人何千人1万え2万ってなんか数字でだけ上がるじゃないですか、そう、私も聞かないようにしてたの、うん、でもその日帰ってきた人が、うん、今日は1人見つかったって言って、で私、うん、男の人女の人ってだけ聞いたの、うん、言ったら今日はおむつをした赤ん坊だったって、でそれ聞いた時に今までそのね、聞いてて、老人形に最初はもう真っ白でほとんど洋服流されててね、もうでも老人形に真っ白で綺麗なんですって、うん、でもその時おむつしたままで、うん、だからこの人のお母さんは誰でお父さんは誰でどうとかいろいろ考えるとね、それがもう切ない、うん、だから生かされてるからね、私たちは、うん、協力してみんなでね、うん、頑張っていこうって、ね、結婚式は6月、うん、
今考え中、考え中、うん、あ、これからか、そうです、はい、あれだよね、なんか招待する人とかみんな避難してるから、うんね、でも美香ちゃんたちはその地震であった、その前から知り、その前から、でもこれですごくなんか絆になって結婚しようとか、うん、どうなんですか、どうなんですか、はい、はい、ありがとう、彼女のありがたみが分かったと一人じゃ寂しいもんね、こういうね、こういう状況ってそうだよね、うん、一人でポツンとこの状況は辛いよね、うん、でもね、新居だったら新しくするからいいでしょう、はい、ですね、ね、再スタート、再スタートだね、はい、頑張ろうね、うん、そうだ、若い人たち残ってくれたんだ、偉いだって絶対残らないね、うん、ほら、だって1年、2年、3年経って、ね、地震であってさ、で、まあ、えらい目ついたっちゃえらい目ついてんだろうけどまあ、いいこともあれば悪いこともあったから、しゃあないな、出会いがあったんだよ、そういっぱいね、だって、みんな、ローラだって多分あのまんまだったプツンだったと思うんだよね、あ、連絡ね、取れなしでね、うん、そうで、当然ね、リカちゃんには会ってないし、うん、そうだよね、で、バンバさんと親戚だっての分からずに終わってたよね終わってた、まあね、いろんな出会いが、新しい出会いがね、これからどんどん増えていくだろうから、それでまたね、うん、頑張ればいいよね、そうだね、おじいだと福島は7時、8時になっちゃうね、これか、ね、午前中みっちゃんとこ寄って、あ、いいよ、ね、こないだ のバッテリーの件を今日のあのあれをね、話してくれば、今日は何が一番楽しかった、今日みんなと会えたことかな、そうね、そうそうそう、会えてお話しして笑えたことかな、うん、ね、そう、辛いことも笑えるようになったかな、うん、ね、なんかね、海行った時、うん、その海の砂の上で、うん、その日本の鶴の紙でできてる鶴、うんうん、折り鶴、折り鶴、そう、折り鶴がその浜辺でいっぱい散らって、うん、あの、うん、あって、うん、あれすっごいすごい感動した、なんかその、うん、そこ生きてる祈り、そう、その亡くなった魂たちのためにそういう鶴をおあげるとか、うんうん、海にね、流したんだね、超綺麗だった、そう、人生で何が怖い、うん、人生で怖いもの、うん、人生で怖いものね、なんだろう、ネズミかな、ネズミ一番嫌いなの、ネズミ、そう、でも超可愛いじゃん、なんかさ、嫌い、ウサギ、ウサギ、ウサギの顔、ウサギは全然、だからだからネズミがウサギの顔してるけど耳が短いだけ違う、しかも尻尾が毛がない、嫌だ、尻尾、尻尾嫌いや、大嫌い、本当、うん、ネズミ嫌い、あとはね、OK、あと OK、うん、ヘビも大丈夫だし、怖いものね、怖いものはね、ネズミだな放射能はもうしゃあないね、まあね、もう、私も放射はどうでもいい、あと20年だから、人生20年、長くて私もう20年だったら構わないうん、まだ早いさ、あと50年一周、一周期が過ぎました、過ぎるとこです、そうね、そう、あと1時間ぐらいか、1時間で、ね、12時、またそう、あ、新たな年が始まります、始まりますね、うん、この日本の問題で、うん、すごい全世界がすごく学んできてる、だから、うん、
ここ何千人亡くなってるけど、多くの人たちにすごくこれからもっと安全とかな未来を作る。安全にも死ななきゃ学べないっていうのは寂しいね。結局ね、自然には勝てないのよ人間は。確かに。うん、そう、自然を克服するなんて無理なんだよね。だから何かあった時に対処できる人を作んなきゃダメだね、一人一人ね。地震、雷、火事、親父の他にね、母ちゃんも入れてな、叶わない。はい、しょうがないね。でもね、こうやってね、みんなとさっきもね、会えたし、そう、仲良しになって、そう、ね、やっぱりこのこういう時期で、その絆がそうだね、できたんだよね。そう、そうそうそう、それでみんなそれぞれもっといい未来を作るか。そうだね、次にね、次の世代にね、ちょっとね、バトンタッチできるようにね。そうね、ちょっと頑張ってみるね。あと意外と東北人、この震災で外向きに動ける人間が増えるかもしれないよ。そうね、そうね。さあ、俺は向こう行って寝るかなって。あ、おやすみ。泊まってくれ、泊まってもらって、なんてやばい、 ありがとうございます。止まって止めさせてもらってありがとうございます。仮設住宅楽しかったです。仮設住宅またいらっしゃい、体験させてあげます、はい。